親しくくれる不思議なくらい澄んだ瞳の少女君はどこからやがて来たの夢ごとに海の底に君の歌が聞こえる夢子君が笑ったのはおとぎ話の中だったもしかしたら君は人魚姫のように遥かな海の国で育ってきたの幸せに憧れ悲しみに恋をして誰にも知れずに消えてしまうの夢と共に海の底に君の歌が聞こえる夢子君が笑ったおとぎ話の中があった夢子いつでも歌を歌っていた君の瞳は笑っている君の体は優しさと寂しさと夢一つ描く消えてしまった夢子遠い海の底に君の歌が聞こえる夢子君が笑ったのはおとぎ話の中だった夢子僕らの胸に愛を残してくれた夢子君の心はガラスのようだった夢子君が笑ったのはおとぎ話の中だったテレビの中の爽やかな笑顔のお嬢さんとっても美人とは言えないけど世間話になろう少しもしないでいつも低気圧と高気圧がどうしたこうしたよかったら手拍子やったりだけ失礼します明日の天気は雨か雲か雷か雪かみぞれか氷か綿菓子か台風かそれともいい天気ありがとうございますとっても気になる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 お天気お嬢さん早く教えてよ別にデートする彼女もいないし
たまには雨も降らないと水不足で困るかな。明日の天気は雨か曇ったか雷か雪かみぞれか通り変わったらしかった一風かそれとも陰気天気。とっても気になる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 お天気お嬢さん早く教えてよ。もわもわじめじめ曇り空も君の鶴の一声で青空が広がる。隣のいたずら小僧が明日の演奏とっても楽しみにしてるから晴れにしてあげてよね。明日の天気は雨か雲か雷か雪かみぞれか氷か綿がしかたいつかそれともいい天気。とっても気になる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 お天気お嬢さん早く教えてよ。ご協力ありがとうございました。そうなんです。1曲目は、夢の娘と書いて夢子という曲を、歌わせていただきました。2曲目はお天気お嬢さんという歌ですね。テレビのニュースキャスターのことをイメージしたんですけどね、明るい歌って明るい歌なんですけど、次の曲は僕のおふくろが亡くなるまで、ギリギリまで日記をつけてたんですね。最後のページにもう一度生まれ変わったら あなたと結婚した、あなたって僕じゃないですよ、自分のご主人のことですよ、僕のお父さんのことですね、お袋が親父にって言った方が分かりやすいですね、のことなんですけど、もう一度生まれ変わったらあなたと結婚して、浩二と源次と博之を見たい。浩二と源次と博之というのは、3人兄弟、僕は長男の空です言ってることは何言ってるんですか空コーチってわけじゃないですけどもね、弟はねちょっと先だったりしたりしたんですけども、その絵のね、遺書って言うと変ですけど、その日記がね亡くなって一周忌の時に発見されたんですよ。で、それをっていうのも変なんですけど、ありがとうあなたっていう歌ですね。おふくろが亡くなった時の、歌です。白い光に包まれて私は旅立つ。私を見送るあなたの拳は固く握られていた。その唇はかすかに震えてる。閉じられた瞳の奥にポツンと光が落ちた。もしも生まれ変わることができたら、私探すわもう一度あなたを。
そしてあの子たちを生みたいの。コージケンジヒロユキ、今度は母を置いていかないでね、あの子たちにそう伝えておくわ。ありがとうあなた、さようなら。ありがとうあなた、さようなら。ありがとうございました。言うまでもないところですけども、3兄弟が全て亡くなった先だったわけじゃないですよ。僕はまだ生きてます、まあ、言うこともないんですけどもね、人が亡くなる歌がねちょっと多いんですよ。で、人が亡くなっちゃうシリーズでやったら1時間ぐらいその歌ばっかり歌ってるんですけどもねさっきね、キムちゃんからありましたけど、手術をしたんですけどね、腰にねこの金具を入れて支えて、それはもうお骨になるまで通れないんですけど、でもおかげでねもう本当に全然平気なんですよね。前は本当杖ついてギターなんか持てなかったんですけど、まあそんな思いもねした経験がね、まあ、その時はいろんな複雑な思いありましたけどね、正直手術なんて見たかったし、過ぎちゃうと何度もそうなんですけど、いい経験かどうかは別にして思うことがあったなと。まあ、そんな時にね、ベッドで天井を見ながら、いくかね、そういう時に出てきたんですよね、曲がね。作ろうと思ってギター持ち出してもね、なかなか曲できないのに、そんな時ばっかり曲が出てくるんです。白いシーツとかね、永遠にとかね、そういう、もうタイトルだけで、なんか誰か亡くなってんだろうなっていう感じ。もっと生きられればとかね、もっと、こういうとこって、うなずくしかないですよね。そういう歌は歌いませんので、ロードショーっていう歌なんですよ。文部科学省とかね、ここはちょっとくすっと笑っておいてですよ。まあ現実には今、ああそういうことか。今わかりました、ね。分かっていただいたのすごく嬉しいんだけど、視点がね、ありがとうございます。まあ、でもね、しょうがないですよ。今、構成がついてますもんね。構成労働省って歌じゃないんですよ。昔、映画の吹き切りになった時、労働省って言ったじゃないですか。で、その歌なんですよ。で、本当はね、本当はっていうこともないんですけど、まあ、違う曲を考えてたんですよ。で、まあ、それまあ、ここで、なんていうこともないんだけど、まあ、たまたま、ちょっと歌ってたらね、その曲、今日やるんですかって聞かれて、で、いやいや、やりませんって、あんまりこう、無限なく答えるのもね、せっかくのこの音楽仲間ですから、ちょっと、ただ、久しぶりに歌うので、おかしくなっても、まあ、それをちょっとお目に見てください、ロードショーって歌です。映画館のロビーであなたの笑顔を見てしまいました。私にではなく誰か知らない人に注ぐ微笑みを、パンフレット持つ手が震える私の目の前通って、二人は腕組み赤い扉の中へ消えて行きました。ベルが鳴っています、私の愛を
脅かすように明かり消えました。泣いてもいいと教えるように忙しくて会えないあなたは電話でそう言ってました。私にごめんとすぐに謝ったのはこんなわけですか。冬の海を見せたい私の心に届いた絵本泣き、あなたの後からついて行こうと決めて2年過ぎました。幕が閉まります。あなたの愛も終わりでしょうか。明かり灯ります。私一人を映し出すように映画館の外にはいつものざわめき、見慣れた街角、あなたと私に続く物語だけ今は大事です。どうでしょう。ありがとうございました。ありがとうございます。お久しぶりに、歌わせていただいたっていうのも変な話ですけどね。あのとかあのこの詩ってね、あの失恋なんですけどすごく綺麗、美しいんですよ。歌詞がね、美しいですよね。なんかこう、はっきり露骨にね、露骨に、好きだとかっていうこと、まあ、愛っていう言葉ありますけど、状況を考えると辛いだろうなっていう気がねするんで、まあ、今もしね、もしですよ、皆さんがね、あのまあ女性は女性の立場で、男性は男性の立場で、まあ、年関係なくですね、昔思い出していただいてもいいです。あのお付き合いしてたはずの人がね、まあ、あの映画いけないんだって、まあ、しょうがないから見たいから一人で行こうって映画館に行ったら、その映画館の中で別の異性とね一緒にいる姿を見たらどうでしょうね。それを考えるとね、会った瞬間ちょっとあんたと言ってパシーンと引っ叩く人も、いやいや、そうだと言って他の男と見てるじゃないですか。そういう人も中にいらっしゃるかもしれないし、もうね、ああ自分だったらどうだろうななんて思う人もいると思うんです。言葉ってね、言葉より態度ってありますけど、あの言葉、尽くせば尽くすほど本当に言いたいことが伝わらないことってあると思うんですけど、そういう思いをね、言葉にこの思いを乗せるとだんだんとこう離れていってしまう、そんな思いをね込めて作った歌で、ふわふわっていう曲、これを最後に聴いてください。ふわふわです。見返りを求める自分を見た、その時優しさは陽炎になる。気づかないふりを演じ続けて、膝を抱えて涙こらえて精一杯
配描いた優しさに苛まれていた。飛んでいってしまわないよ、空の彼方に遠く見失わないように。この糸をしっかり握っていなくちゃね、離さないように切れてしまわないように。ぬくもりを追いかけて言葉に乗せたら思いふわふわ足元を見返せば大切な心がそこにあった。思いは腐り、解き放てたら陽炎のように揺れて、ゆらりゆらゆら錆びついて消えて、なくさないよ、海の底に深く沈まないように。魂の糸掴んでいなくちゃね、ふわりしまわぬよう。飛んでいってしまわないよう、空の彼方に遠く見失わないよう。この糸をしっかり握っていなくちゃね、離さないように切れてしまわないように。アルコール今日飲んだりするアンコール、あ、アンコールアルコールまだいただいてないんですけど、いいんですか？いいですよ、本当に今回しても知りませんよその一言があだになる
そんな無責任なことないですよね。人様の前でね、歌わせていただいてね、アルコールまでいただいてね、アルコールはこれからいただきましょう。じゃあそうですね、せっかくアルコールいただいたので、あなたへという曲があるんですけど、まあ、皆さんね、こう人生というか生きてきてね、これからも生きていかれると思うんですけど、節目節目で、その都度右へ行こうか左へ行こうか、どういう行動を取ろうかっていう選択の連続で今の皆さんがあると思うんです。僕もそうです。で、あの時ね、ああいう行動を取ってたらどうなったかな、ああいう言動をしなかったらどうなったかなって思ったりするんですが、それは後戻りできない。口から出してしまった言葉も戻ってこない。してしまった行動もこれから先はね、自分と未来は変えられるけど他人と過去は変えられないって言いますけど、そんな思いをね込めて作った、歌です。あなたへっていう歌を、じゃあせっかくだから歌わせてください。あなたへって歌です。ありがとうございます。もしもあの道を選んでいたらと、時の流れが心揺らす時もある。遥か遠く優しいその笑顔は、今でも輝いているから、苦しみと言えることない悲しみの重さは、大切な人を失った日に知る、愛だ愛だ。痩せた体をいつしか強く温かく、歩まる道の先を思えば、遠い道の光が眩しい。締め付けられる思いは小箱の中で微笑むよ。口に出せぬもう一つの未来のあなた、思い出は命果てるまでそっとしまったまま、ねえあなたが寄り添った足元の幸せも悲しみもいつも支えてくれていたはずだよね。手のひらをそっと開いてごらん、あなたの命が笑っている。あなたがあなたに生まれた奇跡を今感じてほしい。笑い声も泣き顔もあなたの優しさの輝き、あなたがあなたに生まれた奇跡を
大切にしてほしい。笑い声も泣き顔もあなたが生まれた輝きだから。ありがとうございました。